なんだお前、俺たち東道塾に何か用か。バトルしに来たって顔してるぜ。おい元気、お前ら遊んでやれよ。よしてくださいよ、こんなエキディーザ。大輝がしないんなら俺がやってやろうか。なんかちょっと引っかかるものがある。大輝、もし負けたら罰金100万だぞ。100万って、そりゃきちや。まあいいや、俺は何があっても負けねえしな。負けるなんて、このまま東道塾のバトルに参加しても通用するレベルだ。お前一体何者なんだ。次は俺だな。酒井さん、気をつけてください。こいつ分かってるから、俺は油断はしない。お前の実力が分かったしな。大輝の仇は俺が取るぜ。東道塾の酒井だ、よろしく。俺のインテアールは迫力あるぜ。ターボだからな。 VTEC にターボは邪道だって思ってるだろ。ま、走ってみればわかるぜ。
前らの責任じゃねえ。友に連絡しておいた方がいいんじゃねえか。とにかくこのまま放っておくわけにはいかない。おい、このまま東道塾勝ったと思うな。このままでしたらいいんだよ。どうでしょう。お前ら負けたんだって。詳しく話してみろ。なるほどな。でも俺は素人相手に行動レースするつもりはない。って以前だったら言っていたけどな。プロジェクト D のことがあって以来俺の考え方は変わった。トモさん、じゃあ。ああ、やってもいいぜ。だがやるからには素人が相手でも手加減はしない。プロとアマの差がどれくらいあるのかお前らも見ておけよ。そいつを感動させる何かがお前にあったってことだ。俺の負けだ。